こんばんは、おみやです。今回は今までに食べたエビそば4000をお届けします。まず最初は上三川町にあります高鍋さんに行ってきました。卓上にはコップや水の入ったピッチャーや醤油や七味などの調味料があり、小上がり席の前には黒ウーロン茶や紙エプロン、膝掛けなどが置いてあります。はい、すいません。さあやってまいりました。チャーハンにエビ味噌ラーメン、味玉味噌ラーメンに餃子の到着です。いただきます。いただきます。スーパーエメラルドフロージョン。味玉エビ味噌ラーメンですが、エビと味噌のいい香りがします。濃厚なエビと味噌が合わさりたまらないです。三沢光晴対越中四郎のように濃厚なマッチングです。麺なんですけれども、私も太麺を選択しました。濃厚スープが太縮れ麺に絡みつきます。そしてチャーシューの下に小エビが入っていて、この小エビがさらにエビ感を増してくれます。まさにエースではないが見せる実力者の越中四郎のようです。そしてとても熱々です。チャーシューなんですけれども、結構厚めに切ってあります。トロトロのチャーシューで味付けも程よいです。となるとカスタムライスを作りたくなっちゃいますね。これはもうご飯が止まりません。そこに濃厚スープで追いかける至福のひとときです。餃子なんですけれども、ニンニクのありとなしを選べます。とてもシンプルな味付けの餃子です。そしてラストオーダーだったので、先にジョッキ杏仁を注文しました。さらにご飯のおかわりまでしちゃいました。エビ味噌ラーメンについてきたレモンを絞って飲んでみたんですけれども、私個人としてはエビと味噌が濃厚すぎてかすかに爽やかになったかなぐらいしか感じられませんでした。しかし私好みのラーメンね。そういえば新しいパソコンが欲しいわ。1台ではなくて1000台ぐらい。それが味噌ね、なんちゃって。そういえば高鍋さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に10台ほど止められる専用駐車場があります。高鍋さんですが、宇都宮の岡本にも店舗があります。締めはご飯をスープにドボン、たまりませんでした。しかしながらにお春さんの分のご飯を残すのを忘れてしまい、後で超怒られました。完食です。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。仙台蔵出し味噌美味しいわね。うまい蔵出しで上手出し投げね。続きまして、上三川町にあります藤原屋さんに行ってきました。私が激辛ラーメンで撃沈したお店です。3、2、1、はい、お疲れ様でした。いやー、あのラーメンを超えるラーメンがあるなんて恐ろしいですね。さあ、そしておはるさんのエビつけ麺なんですけれども、エビ 100% ということですごいいい香りがするんですよね。おはるさんも一口飲んで、うん、エビだね。もうこの濃厚スープに麺が絡んですごく美味しいです。おはるさんも私もドストライクです。安定感のある植草といったところでしょうか。おはるさんがこのスープは米にもすごく合うぞと言っていました。完食です。ごちそうさまでした。おみゃーにはこれから辛口特訓よ。続きまして、日光市にあります我が家さんに行ってきました。すいません、大変お待たせいたしました。エビラーメンの方からお待たせいたします。さあやってまいりました。エビラーメン、とてもいい匂いがしますね。チャーシュー丼におはるさんのあっさり和風つけ麺、太麺なので提供までに少し時間はかかります。いただきます。いただきます。ポストンクラブ。エビラーメンなんですけれども、バラチャーシュー、玉ねぎ、青ネギ、メンマ、海苔が入っています。濃厚クリーミーなスープで、エビの風味が鼻から抜けていきます。麺は中太縮れ麺です。
スープに絡んでもちもちして甘みがあります。見た目は地味だけれども強力な技、逆エビ固めのようです。そしてトロトロのバラチャーシューに赤身と油のバランスがよく、柔らかく肉の旨みを味わえる肩ロースチャーシュー。どのラーメンを食べても絶品ね。ラーマヒストラルと言ったらウルティモドラゴンではなく私はネグロカサスね。なんと言ってもラーマヒストラルを開発したのは父親のペペカサスですもんね。そういえば我が家さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。そして最近撮影の時に視聴者様に声をかけていただくことが多くなってきたわ。大変ありがたいですね。卵もトロトロでとても美味しかったです。完食です。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。我が家さんだけれどもこれは家では出せない味ね。また帰ってきたくなっちゃうわ。そして私の家ではあったかお春が待っていない。最後は宇都宮市にあります中華そば花菱さんに行ってきました。卓上には漬物、醤油、ラー油、酢、胡椒があります。さあやってきました。濃厚エビつけ麺と花菱ご飯、そして花そば醤油とセットの焼き餃子とご飯小、いただきます。いただきます。エビつけ麺の具材ですが、海苔、メンマ、チャーシュー、ナルトが乗っています。スープにはひき肉と玉ねぎが入っています。濃厚なエビの風味がします。非常に濃厚で香ばしいです。柚子のアクセントとエビの甘み、舐めてました。逆エビ固めが地味だけど強力なぐらい舐めてました。わがままなりパンくんも一口飲んで悶絶していました。全粒粉入りの平打ち麺ですが、もちもちしていてスープが絡みます。非常に弾力があり食感も楽しめます。後から来るスープのまろやかさと玉ねぎとひき肉のアクセントもいいですね。海苔を麺に巻いてもたまりませんね。チャーシューですが外側が炙られていて香ばしくトロットロでしっかり味がついています。そしてメンマが個人的に激うみゃーでした。歯ごたえと風味が抜群でした。おみゃーのお腹はまるで400玉ね。そういえば花菱さんの駐車場なんですけれども、お店の横と少し奥に広々とした専用駐車場があります。私は家にばらまいておみゃーを罠にかけるわ。それは花菱ではなくまき菱ですね。次はあっさり系を食べてみたいと思います。完食です。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。はい、といったわけで今までに食べたエビラーメンのまとめをお届けしました。他にも栃木県内の飲食店の動画を上げてますので、そちらもご視聴、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ではバイバーイ。おみゃーおみゃー食べ歩き、ほう、おみゃおみゃおみゃかしら、へい。